皇室内でも批判の声を浴びている秋篠宮家の紀子様。皆さんは皇族としての責任感が不足していると言われている秋篠宮殿下のお妃である紀子様に対し、故高円宮典仁殿下のお妃である久子様が発した言葉が話題になっていることをご存知でしょうか。以前は紀子様ブームと呼ばれるほど多くの国民から支持を集めていた紀子様。そんな紀子様を含む秋篠宮家に対して国民から批判的な意見が寄せられていますが、それは皇室内でも同様の状況のようです。一方で敏宮殿下に対しては多くの国民が尊敬と愛情の念を抱いているのです。今回は皇室内からも批判の声が上がっている紀子様と、ますます輝きを増す敏宮殿下のご様子についてお伝えします。2022年11月24日、天皇ご一家は東京国立博物館で開催された特別展である国宝東京国立博物館のすべてをご覧になりました。なお、ご一家揃っての公的な外出は3年ぶりだったそうです。また、この機会では成年皇族となられた敏宮殿下の成長ぶりが垣間見えました。この特別展にて、天皇ご一家は約1時間半かけて、東京国立博物館が所蔵する狩野永徳の檜傷屏風などの作品をご鑑賞されたそうです。そして天皇陛下は鑑賞後、3人で豊かな時間を過ごすことができましたとご感想を述べられています。3年ぶりに公の場にお姿を現された天皇ご一家の中で特に注目を集めたのはやはり敏宮殿下のお姿でした。ある皇室担当者は次のように語っています。学習院大学の文学部へご進学され、日本文化を学ばれていた敏宮殿下は、源氏物語などの平安文学をはじめとする古典文学に関心をお持ちです。そんな敏宮殿下は国宝展にて浮世絵に関心を寄せられ、作品の実物を熱心にご覧になっていました。そしてこの時のご様子が報じられると、国民からは次のような声が多く上がりました。マスク越しでしたが、敏宮殿下の笑顔が垣間見えましたね。敏宮殿下の知性にあふれた落ち着きと聡明さを感じることができました。高い品格を感じさせる素敵なお嬢様にご成長されてとても嬉しく思います。また敏宮殿下は青年会見にて次のようにお話しされています。一つ一つのお務めを大切にしながら、少しでも天皇皇后両陛下や他の皇族の方々のお力になれますよう、私のできる限り精一杯務めさせていただきたいと考えております。そして学習院大学をご卒業され、日本赤十字社にご就職された敏宮殿下には多くの期待が寄せられているのです。また天皇陛下の弟宮である秋篠宮ご夫妻もコロナ禍の収束以降から再び様々なご公務に励まれているようです。2022年11月8日、秋篠宮ご夫妻は赤坂御用地にてフィリッポ・グランディ国連難民高等弁務官と初めて面会されました。その際、国連の難民への人道支援についての説明を受けた秋篠宮ご夫妻は、厳しい環境で活動する国連職員らに感謝の意を表されたそうです。しかし、このように秋篠宮ご夫妻がご公務に励むお姿について国民からは疑問の声が上がっているのです。国民からは次のような意見が寄せられています。何十億円という多額の費用を使って金箔御殿に改修したり、ご結婚して皇籍を離脱された長女の眞子さんに毎年何億円もの支援をしたりしているような方々に難民支援の説明など理解できるのでしょうか。贅沢な生活をしている方々が本当に苦しんでいる人のことを理解できるのか疑問に思います。そして秋篠宮ご夫妻は政治的な組織などにも関与していることがたびたび報じられるため、秋篠宮家へ好意が移ることを確実にしようとしているのではないかと言われているのです。また秋篠宮ご夫妻がこれほどまでにご公務に励まれるご様子について、ある宮内庁職員は次のように語っています。自粛ムードで多くの皇族の方々も控えめにされている中、ご公務に出られようとする秋篠宮ご夫妻について疑問の声が上がっていました。また宮内庁の西村長官が
天皇陛下が新型コロナウイルス感染拡大について懸念されていると言及した際、天皇の政治発言というタブーを犯しているのではないかと話題になりましたね。一方、秋篠宮ご夫妻は何の懸念もないようです。実は宮内庁の中でもコロナ禍で自粛しないのは秋篠宮家だけだと言われていました。実際に新型コロナウイルス感染拡大が落ち着きを見せてから、秋篠宮家のご公務量は急激に増加しているのです。そしてある宮内庁職員は次のように語っています。ある日、紀子さまからとにかく秋篠宮家のための公務を作ってほしい、また宮内庁からも営業をかけてもらいたいという依頼がありました。実は皇族の方々がご公務を行われた際にはお車代という謝礼金が支払われるのです。そしてその額は相当な金額だと言われています。また秋篠宮ご夫妻はある月の1ヶ月間のうちだけで7つのご公務に励まれたそうです。そのためお車代という名目でかなりの額の謝礼金を得たと言われているのです。このように秋篠宮ご夫妻が金銭を必要としている背景には、ニューヨークで生活をしている長女眞子さんと小室圭さんの存在があると言われています。秋篠宮ご夫妻は小室夫妻の生活費や警備費用だけでなく、秋篠宮家に関する様々な情報を口外しないようにとの口止め料を支払っているのだとか。このように秋篠宮ご夫妻は歪んだ動機を持ち、ご公務に励まれていると言われているのです。しかしこのような秋篠宮ご夫妻に対して怒りをあらわにされた方がいました。その方こそが故高円宮徳仁殿下のお妃である久子様だったのです。ある宮内庁職員は次のように語っています。秋篠宮殿下に続いてスポーツ関連の名誉総裁を務めておられるのが高円宮家の久子様です。東京オリンピックが決まった IOC 総会では見事なスピーチをされていましたよね。このことからもわかるように、久子様は心の底からスポーツの振興に関心をお持ちなのです。そんな久子様は秋篠宮ご夫妻、特に紀子様のご公務に励まれる姿勢に疑問を抱かれたようです。ある時、お土産袋をいっぱいにお持ちになり、ご公務先から赤坂御用地へ戻ってこられた紀子様の姿を見た久子様はとても激怒されました。そして近いうちに秋篠宮邸で開かれる宮家親睦会を欠席したいと宮内庁に連絡されたのです。驚いた宮内庁担当者が高円宮家に伺いお話を伺ったようなのですが、その際久子様は小室家の不可解な疑惑が一つも解明されていない現状で、形だけのご公務をしている秋篠宮家に尊崇の念は抱けない、また紀子様に関しては疑問ばかり感じている、今後は紀子様との関わりは最小限にしたいとおっしゃられたようです。久子様に再考をお願いしておりますが、もし承諾されなかった場合どのように秋篠宮ご夫妻にお伝えすべきか苦慮しております。このように事実上の絶縁関係となった久子様と紀子様ですが、実は紀子様は他の皇族の方々にも距離を置かれていると言われています。それは故三笠宮智仁殿下のお妃である信子様です。一体信子様と紀子様の間に何があったのでしょうか。それは2022年のことです。2022年4月9日、秋篠宮殿下のご子息である悠仁さまは筑波大学附属高等学校の入学式にご出席されました。そしてその後に行われた始業式の際、警備は厳重なものであったと言われており、とても緊張感のある雰囲気の中で行われていたそうです。また筑波大学附属高等学校は制服がないため、悠仁さまは紺色のパーカーにリュックサックというカジュアルな格好をされていたようです。しかしそんな悠仁さまの周囲には非常に厳戒態勢の警備が敷かれていたのです。まず悠仁さまの少し前には2名の私服警官が先導しており、進行方向を警戒していたそうです。そして悠仁さまが校門をくぐると、後ろから次々と警備車両が校内へ入っていきました。ちなみにこの日に確認できた警備車両は5台であり、20名近くの護衛らしき警官の姿があったのです。また警官らは始業式の最中でも正門付近で警備をしていたそうです。
ある宮内庁関係者は次のように語っています。警察庁は2019年に起こったお茶の水女子大附属中学での刃物事件の失態から二度と事件を起こさせるわけにはいかないと躍起になっていたようです。さらに悠仁さまの入学にあたって筑波大学附属高等学校も厳重な警備体制を取ったのです。防犯カメラの設置や24時間体制での警備員の配備、さらには塀からの侵入対策として先の尖った金属製の器具である忍び返しを取り付けるなどかなりの対策を講じたようです。ちなみに筑波大学附属高等学校はこれまで皇族を受け入れた経験がないため過剰な対策を取っていると言われています。しかし警察庁が秋篠宮家の護衛をしなくなった現在、悠仁さまの護衛はとてもソフトなものとなっているのです。このような現状に不満を抱く人も多くいます。もともと自由な校風というイメージがあった筑波大学附属高等学校ですが、悠仁さまのご入学を機に厳重な警備体制が敷かれており、自由な校風が失われたという声が上がっているそうです。このような状況の中、国民からは次のような意見が寄せられています。坂の下で車から降り、学校までは歩いて通学と報じられていましたが、他の生徒のことを考えると校内まで車で行かれた方が良いのではと思います。一人のために周りが不自由になるというのはどうなのかと疑問に思います。5台の警備車両に20人近くの護衛らしき警官の姿って、どれくらいの費用がかかっているのでしょうか。ここにお金をかけるぐらいならばリモートで学ばれてほしいです。しかし筑波大学附属高等学校の始業式がここまで厳重な警備体制が敷かれたのには理由があったのです。実は始業式の2日前に行われた入学式にてトラブルが発生していました。ある宮内庁関係者は次のように語っています。4月9日に行われた筑波大学附属高等学校の入学式には、悠仁さまは秋篠宮ご夫妻と共にご出席されました。その際、特別扱いで進学された悠仁さまに対して不満を持つ生徒がいたのです。そしてその生徒たちは悠仁さまに対して、特別扱いで入ってくるな、帰れとやじを飛ばしたそうです。実はこれまでも秋篠宮家の方々がご公務を行った際、国民からやじを飛ばされるということは何度もありました。しかし今回はやじを飛ばされるということだけでなく、ペットボトルを投げられるという事態が起こったのです。入学式でも護衛はついていたため、すぐにペットボトルを投げつけた生徒を取り押さえようとしました。ところが数名のグループからやじが飛んでいたため、どの生徒がペットボトルを投げたのか特定することはできなかったのです。また紀子さまはヤジを飛ばしてきた生徒を全員捕まえるように指示されたようなのですが、警備員よりもヤジを飛ばす生徒が多かったことや、飛んできたペットボトルが誰にも当たらなかったことを考慮し、あまり強引な対応は避けるべきだと判断されたようです。このようなことがあったからこそ、始業式では多くの警備員が配備されたのです。このような出来事が起こり、紀子さまはとても衝撃を受けられたそうです。そして紀子さまは不満を口にし続けていたと言われています。特に紀子さまは、もっと警備を厳重にするべきだと繰り返しおっしゃっていたそうです。またある宮内庁関係者は次のように語っています。紀子さまは今回の事件が起こり、筑波大学附属高等学校側の警備体制にも不満を述べていました。このように不平ばかり言われている紀子さまですが、実は他の皇族の方々からは同情的な意見は少ないのです。特に信子さまなどは自業自得だというお考えをお持ちになっているそうです。現在宮家内では互いに交流するため宮家会議という会合が定期的に行われています。そしてこの会合にて紀子さまはこのペットボトル投げつけ事件について不満を口にされ、高校側はもっと警備を厳重にして悠仁が安心して通学できるようにするべきだとおっしゃられたのです。すると信子さまは、それはおかしいことですときっぱりとおっしゃいました。さらにはペットボトルを投げつけられるような行動をしていることがおかしい、現にここにいる宮家の皇族であなたのように国民からやじを飛ばされ物を投げつけられるような経験をした方はいませんよとおっしゃられたのです。
さすがに紀子様も、信子様の正論に反論できなかったようです。また、信子様は、紀子様に対して、悠仁さまの作文コンクールの盗作問題に関して、きちんと謝罪をするべきです。そして、受賞を辞退するのが筋というものですよ、とおっしゃられたそうです。紀子様は普段から、職員に対して、とても高圧的な態度で接しておられます。そのため、この三宅会議を見ていた職員らは、皆が、信子様、よくぞおっしゃってくださった、というような表情をしていたそうです。このように、思うままに振る舞う紀子様に対して、苦言を呈してくださる信子様は、宮内庁職員だけでなく、国民からも感謝される存在なのではないでしょうか。そして、この内容が報じられると、国民からは次のような声が上がりました。ペットボトルを投げつけられること自体が、おかしな状況ですよね。本当に、信子様がおっしゃっている通りで、天皇家はもちろん、他の宮家の方々もヤジを飛ばされたり、物を投げつけられたりしたことはありませんよね。信子様の正論に、感銘を受けました。信子様、とても素晴らしいですね。一方で、紀子様の器の小ささが垣間見えました。本来、このようなヤジが起きた場合、高貴な方ならば、堂々と構え、ユーモアのあるお言葉を選ばれるはずです。やはり、紀子様には、皇族の役割は務まりません。今後、紀子様が何とおっしゃろうと、真剣に受け止める必要はないでしょう。紀子様は日頃から、私は国民に軽視されている、という被害意識をお持ちのようです。そのため、紀子様は、とっさにこのような奇異な行動に出るのではないでしょうか。ご自身に非がないのであれば、堂々としておられるはずですし、悠仁さまの特別待遇での入学をされなければ、ここまで恥をかくこともなかったのでは、問題があるのは、ご自身でしょう。信子様の、おっしゃる通りです。こんなに信子様にはっきり言われても、紀子様は、自分の言動が招いた結果だ、と反省することはないでしょう。そんなお方が、日本の象徴でもある皇族でいいはずがありません。こんなお方を、今後も世界に知られてしまったら、日本の皇室の品位は、低下してしまいます。紀子様には、早急な皇室離脱を進めます。こんなお方が皇族だなんて、信じがたいですね。やはり、育ちや品格は、その方の人柄に現れるのですよ。野心家ばかりがいる家庭で育った紀子様は、野心家であり、品格に欠けます。一方、格式の高い家庭に生まれ、しっかりとした教育を受けて育った信子様には、皇族にふさわしい品格があります。また、他の皇族の方々も、信子様同様、皇族としての自覚があるため、振る舞いにも気を配られているのです。このように皇族としての自覚すらない人が、将来の皇后、そして天皇の母になるのは適切ではありません。と、紀子様に対して、批判的な意見が多く寄せられている一方、信子様に対しては、称賛の声が多く上がっていました。このように国民だけでなく、皇族の方々からも、批判的な声が上がっている紀子様は、皇族としての自覚をお持ちなのでしょうか。現状では、紀子様は皇族としてふさわしい振る舞いができていないと言わざるを得ません。今後は、皇族としてふさわしい行動をとっていただきたいものです。今回ご紹介したことについて、海外からも多くの反応が寄せられているので、その一部をご紹介します。久子様や、信子様が、怒りをあらわにされるのは、当然のことだと思います。こんなにも皇族の方々から厳しい意見が寄せられているのに、態度を改めないお姿には、言葉を失いました。ただでさえ国民からも批判されているのに、紀子様が、そこまでして、悠仁様を天皇にしたいと思っていることに、汚らしい野心が見え見えです。長い歴史と高い品格を持つ、日本の皇室に、このような方がいることが、残念でなりません。どうか、日本の皇室の印象を落とさないでください。皇族としての自覚と、ふさわしい振る舞いができないのであれば、速やかに皇室から離れて、一般市民に戻ってください。やはり、天皇ご一家と、秋篠宮家のお子様の違いは、ご両親が大きな影響を与えているのでしょうね。特に、母親である雅子様と、紀子様とでは、雲泥の差があります。だからこそ、お子様たちにも、品格や振る舞いに大きな違いがあると考えると納得できます。このような方が、次の皇后や、天皇の母になるのは適切ではありません。ぜひとも、敏宮殿下を次期天皇に、
久子様と信子様、どうか敏宮殿下をお守りください。天皇ご一家の素晴らしい血筋を引いている方しか、天皇に即位すべきではありません。ですから、秋篠宮家に皇統を移すのは適切ではありません。などといった意見が多く寄せられました。多くの国民や皇族の方々から、批判的な声が上がっている紀子様と、日本国民だけでなく、今や世界中の人々から敬愛されている、敏宮殿下。そんなお二人の大きな違いは、皇族としての自覚を持ち、皇族としてふさわしい振る舞いや、国民に寄り添い続ける姿勢を持っているかどうかではないでしょうか。また皇族としての自覚を持っていない方に、日本の未来を任せたいと思う人はいないでしょう。今後、どのように皇位継承問題が解決していくかわかりませんが、日本の象徴にふさわしい方を選んでいただきたいものです。悠仁さまの驚愕の問題発言、皇位継承の伝統に疑問の声が。皆様は先日開催された全国高校総合文化祭にご臨席された悠仁さまのある発言が議論を呼んでいることをご存知でしょうか。この発言をきっかけに、やはり悠仁さまに皇位継承をさせるべきではないという意見が多く寄せられたのです。一方で、今年4月に天皇陛下とお会いした国会議員たちは、天皇陛下のご様子に深く感銘を受け、女性天皇容認へと考えを改めつつあるようです。さらにこの声は、男系男子継承を主張する保守派の代表格である麻生太郎氏の姿勢にも影響を与えようとしています。今回は論議を呼んだ悠仁さまのご発言と女性天皇容認政府の動向についてお話しいたします。7月31日に岐阜県で幕を開けた第48回全国高校総合文化祭に、秋篠宮ご夫妻と長男の悠仁さまがご臨席されました。この開会式の後、秋篠宮ご夫妻と悠仁さまは実行委員を務める高校生たちと懇談されましたが、その際の悠仁さまの高校生への質問に違和感を覚えた国民が少なくなかったようです。実際に悠仁さまと対話された高校生は次のように述べています。悠仁さまから、本当に一から台本を作成されたのですか、満足のいく結果が得られてよかったですね、と驚きのお言葉をいただき、報われた気がしました。高校生たちが懸命に考え抜いて作り上げた作品に対して、疑いの目を向けるような質問に対し、国民からは以下のような反応がありました。自分の力で何もしたことがないことが伝わってきますね。やはり悠仁さまは周囲の人に全てを準備してもらっているから、このような失礼な質問を何気なくできるのでしょう。おそらく悠仁さまは努力を重ねるということの意味が分かっていないのではないでしょうか。悠仁さまがこれまで発表してきた作品は全て周囲が整えて作られたものだから、高校生が自ら最初から作ったことに驚いたのでしょう。悠仁さまは本当にトンボ論文を一から作成したのでしょうか。このような質問をする方が将来の天皇として適切なのでしょうか、といった批判的な意見が多く見られました。悠仁さまの発言に怒りや呆れを感じた人が多かったようです。対照的に天皇陛下とお会いした方々の反応は全く異なるものでした。それは、今年4月に皇居で天皇陛下が国会議員たちと言葉を交わされた際のことです。天皇陛下は衆参両院の議長ら41名の国会議員と面会され、それぞれの議長からの挨拶を受けた後、天皇陛下は次のようにお言葉を述べられました。皆様が国家の運営や審議のために日々尽力されていることに心から敬意を表します。どうか健康に留意され、国民の負託に応えていただきたいと思います。そして天皇陛下の威厳あるお姿と温かいお言葉に、その場に居合わせた多くの議員が感動を覚えました。この天皇陛下との謁見をきっかけに、党内では次の天皇は愛子さま以外にありえないという声が高まっているのです。ある自民党関係者は党内の雰囲気について次のように語っています。天皇陛下との面会を終えて控え室に戻ってきた議員たちは、口々に天皇陛下への感謝の言葉を述べていました。
天皇陛下の威厳に満ちたお姿を拝見し、思わず涙がこみ上げてきた。まさに理想の君主だ。私も天皇陛下のようなカリスマ性を身につけたい、などといった感想が多く聞かれました。天皇陛下のお姿を直に拝見した議員たちは、天皇陛下を称賛し、感謝の念に満ちていたのですね。このように、天皇陛下のお姿を実際に拝見したことで、これまで男系男子継承を支持する立場を取っていた議員も、あの天皇陛下の第一子である愛子様以外に、次の天皇はいないのではないか、と、女性天皇容認へと考えを改めつつあるようです。また、一連の問題で内閣支持率が低迷している現状を踏まえ、自民党の前総裁であった岸田氏は、この皇位継承問題を、起死回生の策として捉えていると言われていました。多くの国民が支持する、敬宮殿下を、次の天皇とすることで、国民の総意に沿った対応をしていると、印象付けたいと考えているのです。皇位継承問題については、一部の権力者や政治家のみで決定されるべきではなく、国民の総意を尊重することが重要です。実際に国民の8割以上が女性天皇に賛成している現在、政府には国民の総意を反映した行動をとってほしいものです。また、天皇皇后両陛下の長女である、敬宮殿下は4月から日本赤十字社にお勤めになり、それと並行して、ご公務にも精力的に取り組まれています。敬宮殿下のお姿を拝見する機会が増えた今、女性皇族をめぐる議論が、ますます活発化しているのです。現在の皇位継承資格者は、秋篠宮殿下と、そのご子息である、悠仁さま、そして、上皇様の弟宮であり、天皇陛下のお辞儀身にあたる、常陸宮正仁殿下の3名のみです。このような状況下で安定的な皇位継承に向けた皇族数の確保についてようやく国会では議論が本格化してきました。具体的には女性皇族が結婚後も皇室の身分を維持できるようにする案と、旧宮家出身の男系男子を養子縁組で皇族とする案の2案について検討が進められているのです。そうした中、今年の4月28日に共同通信は18歳以上の男女3000人を対象に実施した皇室に関する全国有層世論調査の結果で、女性天皇を認めるという人が 90% に達したと報じています。なお、これまで様々なメディアが行ってきた世論調査では、女性天皇への賛同は6割から8割程度でした。女性天皇容認が9割という高い割合に達し、かつ反対派が1割未満となった調査結果は今回が初めてであり、宮内庁内に衝撃が走ったそうです。では一体なぜこれほどまでに女性天皇に反対する声が多かったにもかかわらず、現在では9割を超える賛同が得られたのでしょうか。この結果について宮内庁内からは、愛子さまの存在感が増していることで多くの国民から支持を集めるようになったのではないかといった見方が多く聞かれているようです。以前、敬宮殿下が伊勢神宮をご参拝された際の国民に寄り添おうとするお声掛けや、日本赤十字社でのご活躍ぶり、初めての園遊会ご出席など、敬宮殿下がご公務に励まれるほど、国民は敬宮殿下を身近な存在として親しみを感じています。実際に宮内庁の公式インスタグラムに投稿された、地中からタケノコを掘り出そうとする敬宮殿下のお姿には67万件以上のいいねが寄せられており、国民の間では今までにない愛子様ブームが巻き起こっているのです。このような状況について宮内庁関係者は次のように述べています。9割という結果は愛子天皇の実現を期待する国民が増加していることの表れです。実はこのような愛子天皇実現への機運が高まる中、政権上層部では愛子さまが天皇に即位されるためにはどのような方策を講じるべきかという検討が始まっているようです。実際に岸田氏や自民党幹部の間では愛子天皇実現に向けた動きが進められていたと言われていました。ある政府関係者は次のように語っています。実は2024年の4月下旬、当時の総理だった岸田氏と副総裁だった麻生氏の間で、自民党として女性天皇容認を打ち出せないか
という協議が行われました。また、同時期、岸田氏の最側近で、懇談会の事務局長を務める、木原政治幹事長代理が、極秘裏に動いているという噂が流れたのです。内閣支持率の低迷が続く中で、岸田氏は、多くの国民が望む女性天皇容認を表明すれば、支持率の回復が見込めるのでは、と考えていたようです。しかし、自民党内では、2022年に逝去された、安倍元総理を中心とした、男系男子継承派の影響力が、依然として強く、女性天皇反対、男系男子一択、という考えを持つ議員が多いのが現状です。実際に、自民党内の保守派は、女性天皇の代替案として、旧皇族の男子を、養子縁組して、皇族へ復帰させる案を推進しているのです。なお、2022年に開催された有識者会議の報告書には、旧宮家の男系男子の皇籍復帰の案が、正式に皇族数の確保策として明記されています。しかし、国民からは、国民の意見が全く反映されていない。天皇は国民の象徴であるため、次期天皇は一部の有識者や政治家だけでなく、国民も含めて決定すべきだ、などといった意見が多く寄せられています。2022年1月に NHK が実施した世論調査を見ても、旧皇族の男系男子を養子に迎える案については、賛成が 41%、反対が 37% となっており、国民からの支持は得られていないのが実情です。このような状況について、新統学者であり、皇室研究家である、高森明則氏は、次のように述べています。皇位を継承するのは、男系男子のみという規定は、もともと明治の皇室典範で採用された、新しいルールです。ちなみに、当時は側室制度が認められており、側室のお子様にも、皇位継承資格がありました。しかし、その前提とされていた側室制度は、現代では考えられないことです。一夫一婦制であり、少子化が進む現状では、男系男子という不自然なルールを維持することは困難なのです。また国民が、旧皇族の男系男子を養子に迎える案に反対している理由として、秋篠宮家の存在が挙げられるでしょう。秋篠宮家の長女である、眞子さんと小室圭さんとの結婚問題をはじめ、佳子さまのご公務での疑問視される行動などといった一連の出来事は、秋篠宮家に皇統が移ることへの反対意見につながっています。国民からは、もし秋篠宮家に皇統が移ってしまえば、瞬く間に皇室離れが起こりかねない、愛子さまを次期天皇に望みます、などといった声が多く上がっているのです。世論調査では、女性天皇への賛同が9割を超えるなど、多くの国民が女性天皇を希望している中、国民の声は政府に届くのでしょうか。また、自民党は2023年、安定的な皇位継承の実現に向けて、総裁である岸田首相の主導のもと、新組織として安定的な皇位継承の確保に関する懇談会を設立しています。この懇談会は、総裁直轄の組織であり、会長に麻生太郎氏、会長代理に茂木敏充幹事長、事務総長に萩生田光一氏を据えるなど、党幹部を配置することで、皇位継承問題を重視する姿勢を示していたのです。なお、麻生氏は女性天皇に反対の立場で、保守派として知られていますが、初回の会合の冒頭で、皇室典範などの法改正の必要性も、検討しなければならない、と発言しています。ちなみに政府は、女性皇族が結婚後も、皇室に留まる案と、旧皇族の男系男子を養子にする案、という2案を提示していましたが、女性天皇や女系天皇、女性宮家創設の議論については、後回しにしていたのです。このように、今後の議論に注目が集まる中、麻生氏が座長に就任したことで、関心を寄せられている女性皇族がいます。その方こそが、麻生氏の妹であり、故、三笠宮智仁殿下のお妃である、信子様です。故、三笠宮智仁殿下は、上皇様のいとこにあたる、宮家の方です。信子様は、麻生家の三女として誕生し、16歳の時に、
当時26歳の三笠宮智仁殿下から求婚を受けました。しかし当時の信子様は高校生であり若すぎるということでご結婚には至りませんでした。しかし8年後の1980年に皇室会議の承認を経てご結婚されたのです。現在信子様は日本赤十字社名誉副総裁のほか社団法人東京慈恵会総裁、一般社団法人、日本童謡学会名誉総裁などの要職に就かれています。この信子様が座長に就任した麻生氏の今後の判断に何らかの影響を及ぼすのではないかと推測され続けてきたのです。ある宮内庁記者は次のように語っています。麻生氏と信子様は兄弟の間柄ですから、当然連絡を取り合っているでしょう。そして皇室事情について意見交換する機会もあるはずですので、信子様のお考えが自民党の皇位継承対策に影響を与える可能性は否定できません。では一体なぜ皇族が政治に関与することが憲法で禁じられているにもかかわらず、このような憶測が広がっているのでしょうか。この背景には麻生氏が検討組織の代表に就任した日と同じ日に皇居で執り行われた歌会始めの儀での出来事が関係しています。この歌会始めの儀で注目を集めたのは信子様が詠まれた和歌でした。信子様は成人を姫宮迎え通学に歌謡車窓の姿まぶしむという歌をお読みになりました。この歌は年宮殿下の青年を祝福する内容です。このような歌を信子様がお読みになったことに宮内庁関係者は驚きを隠せなかったそうです。ある宮内庁関係者は次のように述べています。そもそも歌会始めの儀において皇族の方が天皇ご一家の長子とはいえ他家のお子様を題材に歌をお読みになることは異例のことです。また従来信子様は天皇ご一家と密接な交流をされていなかったはずです。そのような信子様が愛子様への思いを歌に込めてお送りになったということは愛子様に大きな期待を寄せておられることの表れではないでしょうか。一方信子様は皇位継承第1位と第2位の方がいらっしゃる秋篠宮家に対してあまり好意的な印象を持っておられないようです。実際に昨年行われた新年一般参賀の際秋篠宮殿下は立ち位置を誤り年宮殿下から指摘を受けた秋篠宮殿下に対して苦言を呈したとも言われています。このように信子様は天皇ご一家と直接的な親密な関係はないものの年宮殿下に対して深い敬意と愛情を持って見守ってこられたのです。また信子様は政治に関する意見表明が許されない立場にありながら年宮殿下への和歌を読むことで兄である麻生氏へ皇位継承についてのお考えを伝えようとされたのかもしれません。しかし兄の麻生氏は一貫して男系男子継承の立場を貫いており年宮殿下の皇位継承に関しては厳しい状況が続いています。ただし新たな動きが始まった今先行きは必ずしも暗いものばかりではないでしょう。また麻生氏の盟友であった安倍元首相は麻生氏と同じく男系男子継承を支持する立場でしたが同時に別の考えも持っていたようです。ある関係者は次のように語っています。安倍元首相は生前女系による皇位継承を認めてしまえばあらゆる人が天皇家に関与できることになる。しかし愛子様がいらっしゃる間は女性天皇を認めればよい。それで皇統はしばらく保たれるだろう。そしてその間に男系の家を新たに設けて皇位継承する流れを作ればよいと思うと述べていました。安倍元首相はあくまでも男系を維持する目的で一時的な男系女子の容認つまり愛子天皇誕生を認めるという考えを持っていたのです。そのためこの安倍元首相の考えを麻生氏が実行に移してくれるのではないかという期待が高まっています。今後政府は国民の総意に沿った行動をとってくれるか私たち国民は関心を持ち続ける必要がありますね。また過去にも女性天皇に関する議論が行われていました。それは明治8年4月14日当時の明治天皇のもと立憲政体樹立の詔が発布され立憲政体実現に向けて
様々な議論が展開された時のことです。そして、当時の議論で提示された憲法案の中には、女性天皇を容認するという内容が多く含まれていたとされています。当時は、まだ男尊女卑の考えが根強く残っており、反対派からは、女性天皇が結婚し、夫を迎えた場合、夫が妻である天皇に意見し、夫が政治に介入してくるのではないか、という懸念が示されていました。一方、賛成派からは、夫に対して政治に意見できないような憲法を制定すればよい、という主張がなされていました。このように、当時から女性天皇に関しては、意見が分かれていたようです。そして、憲法には、男女を問わず、天皇に即位できる、と明記される一方、皇室典範には、男系男子のみが継承できる、と規定されたため、男系男子のみが天皇として即位することになったのです。しかし、この皇室典範は、100年以上前に制定されたものであるため、大きく時代が変化した現在では、皇室典範も見直すべき時期に来ているのではないでしょうか。今回ご紹介した内容について、海外からも多くの反応が寄せられていますので、その一部をご紹介します。愛子さまと悠仁さまは全く異なる印象を受けます。やはり幼少期から天皇家としての自覚を持って育てられてきた愛子さまこそが、天皇にふさわしいのではないでしょうか。多くの国民から敬愛されていない人物が、天皇に即位しても良いのでしょうか。もしそのような人が天皇になってしまえば、皇室の存続が危ぶまれるのではないでしょうか。やはり、皇位継承は直系長子で行うのが適切だと考えます。長子がいるにもかかわらず、夫と宮家に皇統を移す推移が理解できません。もはや男性だから、女性だからと区別する時代ではありません。日本の皇室も、時代の変化に適応していくべきでしょう。やはり、天皇皇后両陛下の意思を受け継ぐ愛子さまこそが、天皇にふさわしいと、誰もが感じるのではないでしょうか。男系男子継承を主張する人々は、一体誰が次の天皇に適任だと考えているのでしょうか。皇族としての自覚さえ持ち合わせていない、秋篠宮家の方々を推すのでしょうか。皇族としての自覚すら持たない人物が、天皇に即位することはありえないでしょう。といった意見が多く寄せられました。日を追うごとに、敬宮殿下への期待の声が高まっていますが、女性天皇を実現するためには、多くの障壁を乗り越える必要があります。女性天皇誕生に向けて、男系男子継承を主張する保守派を、どのように説得していくのか、今後の政府の対応に注目していく必要がありそうです。今回はここまでです。この動画が良かったら、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。皆さんの意見や感想もコメント欄でお待ちしております。そして皆さんの応援が励みになります。また次回の動画でお会いしましょう。